最高の忍びは影となる。誰にも知られなくていい。でも俺たちがこの国を守ってるんだ。自分の信念を妨げる者が現れた時、切らなきゃいけない。お願いです。殺さないで。新たな忍びの脅威が浮上した。任務に復帰してもらいたい。俺たちはもう普通の家族なんだ。その普通に家族は満足してるのか。家族のためにも忍びに戻るべき時だって。もう二度と家族を危険にさらすつもりはない。私はこの国の未解決事件の裏に何かの組織がいると思ってる。遊覧船の事件は知ってるだろう。おそらく新種の毒が使われている。何かを企んでいる。ウーマ島が復活してる。力を合わせれば俺はこの国を誤った方向に導く腐った頭を変える。警察にも仲間が。俺のこともバレてた。家族のことも。お前たちは忍びだ。正しい選択をしな。普通だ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 。我が家はみんな普通だ。普通ね。